回は、円珠ヶ浜釣り情報、取材編をお送りします。最後までお楽しみください。らしいけどね。ダメかいな。5番。え5番。5番だ。こんなん。あと珍しいもんいけます。サバ？カツオかな。カツオこれ。カツオでしょ。すまやな。ああ、ねじやな。朝ね、めっちゃ湧いとったん。5時ぐらい。そうですか。今これてっちゃんと食べようかどうしようか悩んでるんですか。あれ？カツオちっちゃいね。丸そうだってあれハイブリッドですわ。あれ丸と平の合いの子です。鱗の形だけちゃうんです。そうやろ、線はアメリカみたいな線してる。いや、太を言ってるんです。あんな太ないです。5番だ。あれ美味しいらしいですよ。あ、美味しいらしいですね。いや、ネットで調べてもうたら、まずいって一個も出てきません。そう。だから魚屋とかに並べへん魚やから、見た目で食べへん人多いんやと思うんですよ。だからものすごい美味しいらしいです。なんか釣れた？あかん。どうだ？見やがる。見やがるさ。簡単か。なんか釣れた？売りは？じゃあ行こうか。売りはおらへんかった。昨日売りもええの釣れたんです。昨日ハマチええの釣れた。昨日何？イサキ。いたき？誰が釣ったの？じゃあね、わしよ。釣ったの？今日は今日がこればっかり。波で。ああ、そうか。ほんで行く飛ばしにます。最後までご視聴ありがとうございました。それでは次回の動画でお会いしましょう。またね。